どうも、アキです。マイライフやっていきましょう。はい、ということで、昨日の生放送をご覧くださった皆さん、ありがとうございました。まあ、最後の最後で日本一になることができたので、その続きからやっていきましょう。はい、ということで、セーブポイントもなく、そのままオフシーズンに多分突入する形だと思うんですけど、残念ながら目指せ投手4冠は失敗しましたと。まあ、見れれば後でね、しっかり成績確認したいんですけど、最優秀防御率だけ取れなかったですね。はい。残念。これ 15% 年俸上がったのかな。まあ、詳しい率とかは後で多分見れると思うんで見ていきましょう。並木はただ前回生放送でちょっと映ってたんですけど、3割2分ぐらいかな。の36本110打点ぐらいだった気がしますね、野手は。投手は2割3分ぐらいだった、2.3 ぐらい ?2.3 ぐらいだったかな、防御率。さあ、ということで、これは守備と。で、ちょっとオール B に届かなかったんですよね。うん、これ最終戦までもつれないと欲しかった。そしたらいろいろ確かめられたのに、この前に。さあ、ということで、契約更改やっていきましょう。さあ、年俸どうかな。まあ、去年は、ホームラン王、打点王、首位打者、3冠取ってたんで、野手。投手成績もちょっと落ちたんですよね、去年に比べると。ただ、二刀流としては十分な成績だったと思うよ。ズバリ?うわ、めっちゃ落ちた。めっちゃ落ちた。まあ、そうですよね。昨年は、そのミッションも成功してたし、成績も昨年の方が良かったんでね。これは仕方ないかな。はい。じゃあ、だいたいいつも成功するやついこう。これ。よし、OK。おー、OK、OK。じゃあ、満塁だわ。よし。だいたいこの辺いつも査定抜けるんですよね。毎年毎年抜けやがって。ちょっと確認しとけよ、お前。毎年毎年ここ見逃してるだろう。あとは、盗塁成功率すごかったからね。くそ!査定してるのか。オッケー。まあでもまあ、お金はもう困っていないので、まあここは問題ないですかね。投手4冠厳しいな。ちょっと防御率厳しいと思うんですよね、まだ。球界のエースに挑戦っていうの?いやー、投手4冠いくか。これにしよう。まあちょっとね、野手でね、最高出塁率しかタイトルが取れなかったっていうのが辛いですね。まあ全部オートでやった年だったんですけど、でもまあそれにしても成績は残していたので、ここからまた少しね、成長させて、まあ昨シーズン、途中で盗塁 A、積極盗塁も取れたので、来年はその盗塁王っていうタイトルも目指しつつ、頑張っていきたいなと思います。はい。さあ、で、オフに多分結婚式があるはずなんですよね。婚約したんで。で、今年は全部フルオートでやってもらいましたと。なんか6月がね、すごい防御率悪かったんだよな。ここが足引っ張ったな。打率はすごい。コンスタントに3割打ってますね。うん。ホームランもコンスタントに打ってる。ミートパワー BB の割には本当によく打ってくれましたね。ただ日本一にはなれましたと。おお、村田が引退。あ、松本もだ。松本哲也。阪神にしようか。おお、ライバルの久保がついに引退かな。いやー、かなり引退になってますね。寺内も、これ巨人また、あ、内海もだ。巨人補強しないとちょっと辛いぞ。お、丸が巨人に来た。しかも外野手だと。大島ロッテ、角中オリックス、どの上オリックス。あ、中田が楽天だ。日ハムがちょっと弱くなった、これで。じゃあこれで奥井くん、並木、丸っていう外野。あ、ただ奥井くんサードやるからな、よく。まさかの丸が来ましたね。菅
じゃあ3本柱誘うか。今年は田口誘う。まさかの丸が来ましたね。よし。いやーこれ本当にフルオートで投手4冠、野手4冠、まあ、3冠王プラス盗塁王が将来的には取れるといいなと思います。育成頑張ろう。いやー本当にでも栄冠9で作った並木からかなり成長しましたよね。始めた当初と比べるとかなり成長したなと思います。ということで結婚おめでとう。子供作ろうぜ。子供呼吸休息コントロール、はい。でそうだ、まあ、改めてのご説明なんですけれども、この並木、このシーズン4年目終了時点の並木を、ペナントでちょっと使いたくて今シーズン、まあ、オートでね早く進めましたと。で、またねそれはペナントを始めるときに詳しく説明したいと思うんですけど、敵チームに入れたいんですよ。この並木を敵チームに入れて、まあ、ちょっと難易度を上げるじゃないですけど楽しみたいと思っているので、本当に今年ね、盗塁 D から一気に A になったので、これでかなりいい選手が作れたなっていう感じですね。はい。どういう人がいるの？うん、こんな人がいるらしいですね。さあ行きましょう。お、菅野、マイコラスと三本柱、田口じゃなくなった。今年アメリカリーグからこのチームに戻ってきた鳥羽だ。へえ。鳥羽さんといえば最多勝に輝いた偉大な投手だぜ。え、すごい選手なんじゃない？ちょっと見てみましょう。チームデータ、鳥羽さんいた。おお、まあまあいいピッチャーだな。おお、てかこれ巨人の投手陣すごすぎでしょ。並木、菅野、鳥羽、田口、マイコラス、涌井。いや、この6枚すごすぎだ。あ、戸亀いつ来た？見逃してたかな。戸亀いつ来たんだ。このオフ見逃してたかな。で、森福もいる。巨人投手陣がすごすぎなんだよな、本当に。あ、宮國もかなり成長してるな。投手陣はすごいんですけど、野手がほんとね、残念。坂本だけだ、ほんと。坂本と奥井くんと、まあ、並木かな。あ、奥井くんでこんな感じになりました。オール A 到達頑張ってたんですけど、パワーだけ B79 でしたね。はい。前回ちょっと最後、そのままオフシーズンに行く流れで、最後お見せできなかったんですけど、まあ、ほぼオール A になっています。で、この奥井くんを育てられたら、まあ、オール S とかにできれば、トレードしようかなと。まあ、来年かな。来年再来年ぐらいトレードありかなと、ちょっと考えてます。うわ、丸。あー、でも本当に野手がちょっと物足りなかったんで、丸と、並木と誰かで外野守って、奥井くんはサードという形で、まあ悪くないですね。うん、オッケー。で、球界データ見えるかな？去年の見えるかな？よし、去年の見れた。OK ですね。で、ちょっと去年の成績しっかり確認してみましょう。まずはじゃあ、順位表から。はい。まあ、去年はね、フルオートでやったんですけど、一応15ゲーム差、離して勝つことができましたね。まあ、言ってもやっぱ二刀流、これだけすごい二刀流がいるのが大きいんじゃないかなと思います。はい。で、ただ、交流戦終了時点ではベイスターズが1位だったんですよね。なんか失速しましたね、ベイスターズ途中から。うん、残念。いい首位争いをしていたのに。で、もしトレードするなら、前年度、最下位だったチームに行きたいんですけど、その指定ってできるのかな？もし指定できるのであれば、今年だったらヤクルトに行って、まあ、救世主になりたいなっていう感じですね。はい。じゃあ、まあ、巨人は、あと奥井くんがいるのも大きいでしょうね。オール A の奥井くんがいるのも。じゃあ、個人成績見ていきましょう。はい。おー、最優秀防御率、まさかの山中だ。確かに対戦してて打ちにくいんだよな。すごい。はい。で、野村。涌井。ああ、涌井さすがだね。
並木。菅野がちょっと去年より悪いですね。去年 1.70 ぐらいだったんですけどね。冗談と。こんな感じになってます。投球回は、お、並木が1番。圧倒的だな。勝率も1番。勝ち星も1番。ただ20勝いけなかったんですよね。負けは6つ。セーブはジャクソン。ドリス。秋吉、沢村、田島。奪三振数は、おぉ、291、素晴らしい。素晴らしい。いや、ほんと能力も良くなってきましたね。早くオール B にして、次は走力ですね。まあ、このキャンプでまた高速スライダー取ろうとするんですけど、取りきれないと思うんで、次は守備走力上げて、まあ、早く変化球取りたいっていうところですかね。はい。で、野手ランキング。おぉ、筒香調子良かったですね、このシーズン。3割2分7厘。原口。で、3位に並木と。いう感じに終わってます。いや、筒香がすごい。うん、こんな感じです。はい、奥井くんも頑張ってますね。来年はもっと頑張ってくれ。安打が、お、奥井くんいいね。2年連続最多安打だ。まあ、ずっと1番打ってるのかな。基本並木がピッチャーの時以外は1番バッターだった記憶があります。はい、これは最多安打は並木かなり遠いな今年は。うん、本塁打筒香47本、すごい。並木が2位で36本、打点が筒香が137。もうこれ実質筒香がいなければ三冠王見えましたね。まあ原口に一輪差で打率負けてるんですけど、筒香がいなければ三冠王見えたと思うんで、まあ本当に引き続き頑張って育成してフルオートでも三冠王取れるようにしたいですね。得点圏打率が結構いい。はい操作してないからね今年は。で、あと確認したいのは、そうですね、盗塁ですよ。おお、並木19個。まあ、シーズン後半からかなりやってくれてたかなっていう感じですね。とりあえず、トリプルスリーっていうところで言うと、30盗塁。来シーズンはやってほしいな。うん。30盗塁目指していこう。はい。ただ、上田の61盗塁ってすごすぎでしょ。いやー、61盗塁はやばすぎだ。怪物だね。盗塁成功率7割6分まで落ちてる。うわー、上田すげえな。上田すごいですね。OPS は？おお、並木1超え。オッケーオッケー。筒香も1超えと。いやー、去年は筒香の年でしたね。多分、筒香が相当チームを引っ張った結果、ベイスターズが前半すごい強かったんだと思います。で、パリーグこんな感じです。はい。交流戦見てる。いやー、大正義日ハム。ただ中田がどっか移籍したんで楽天かな？かなりそこは変わってくるかなと思います。いや、騎士がね、日ハムに行ったっていうのは強すぎるよ。ただもう落ちてきてますね、かなり。騎士、大谷、有原ね。有原。あ、吉川！吉川も頑張ってる。あれ、斎藤佑樹。3.0 いくつぐらいだったぞ。規定回には達してないのか。なるほど。相変わらず日ハム強いなっていう感じなんだよな、これ見ると。奪三振。おお、255や、大谷。すごい。という感じですね。で、一応、野手は。おお、陽大感すごいな。角中。うん、日ハムも投手陣がいいのと、あとは総合力が強いんですよね。うん、うん。アンダ、角中が1位。メヒア、レアード、柳田。打点。いやー、こうやって見るとやっぱ今年の筒香すごいですね。セリーグの筒香がかなりいいなっていう感じですね。西川も盗塁数多いな。ただ上田の60いくつっていうのはほんとやばいな。上田の60いくつはやばいぞ。はい、こんな感じでした。まあまあ本当にオートでやる楽しさも覚えたんで、オートでやって投手4冠、野手4冠、これを目標にしましょう。野手はそこに出塁率も合わせて5冠か。はい、これを本当に目標にしていきましょう。ということで、引き続き、高速スライダーを覚えていきます。まあ3年間ぐらいかけて覚えてくれればっていう感じですね。この OB と出会えると大きいんですけどね、東京に住んでる高速スライダーを教えてくれる OB に出会えるとかなり大きいんですけど、まだ出会えてないんですよね。いや、マイライフも楽しいな、本当に。なんかあんまりアメリカ帰りの人もね、今年入ってきましたし。まあいいや、巨人大正義にしといてトレードして、その巨人をぶっ倒すっていうのも面白いでしょ。まあただ大正義にするためにはもうちょっと奥井くんを育てないといけないんでね。
来年は奥井くんも一年中育てましょう。はい。高速スライダー、ちょっと時間かかるな。もしかしたらあと2年かかるかもしれないですね。まあまあそこはゆっくり、その間野手を上げておくので、野手能力を、そこはゆっくりやっていければいいかなと思います。ここは先発ですよ。そのまま投げ抜く二刀流もやります。オッケー。打順も4番です。まあ4番、十分4番の活躍はしてますね、ジャイアンツにおいて。はい。奥井くんでもなく坂本でもなく並木でしょう、4番は。あと2年かかりますね、これは。変化球習得。OK! で、キャンプをやって5年目に突入という感じですね。はい、ということで、まあ、このマイライフをやっていたのが、そのペナントで、並木を使いたいというのもあってやっていたんですけれども、まあ、ということでね、またまた近いうちにペナントの実況を始めていきたいと思います。ただ、このマイライフも本当にまだまだ楽しいなという感じなんで、どんどん進めていきたいと思います。ただ、生放送が多くなると思いますので、よければね、チャンネル登録していただければ、アプリとかは通知が飛ぶと思いますので、まだチャンネル登録やってないよっていう方は、ぜひぜひ、チャンネル登録の方、よろしくお願いいたします。はい、というわけで今回もご視聴いただき、ありがとうございました。この動画が良ければ、ぜひともチャンネル登録と高評価、よろしくお願いいたします。まあ、ペナントも今後楽しんでいきたいですし、並木ね、オートで投手4冠、野手5冠、本塁打を、首位打者、打点を、盗塁を、そして最高出塁率と、この野手5冠と最優秀防御率、最多奪三振、最多勝、この投手3、あれ投手4冠もう1個なんだ。勝、最優秀防御率、最多奪三振、勝率1、と野手5冠頑張っていきたいなと、思います。というわけで、また次回の動画でお会いいたしましょう。アディオス。